こんにちは、みやこです。今年は2月12日が旧暦のお正月でした。私の夫は中国人なので旧暦のお正月をお祝いします。そんなわけで今日はお正月のディナーのメニューをご紹介します。では人参菜を炒めます。フライパンに油を敷いて、そこに生姜を入れます。香りが出てきたら新鮮菜を入れます。これで炒めて、味付けは塩と胡椒、これだけです。豚と比べて、口の方は火が通りにくいので、少しお湯を加えて、炒めにします。次のサイドディッシュは、レンコンのニンニク炒めです。まず、スライサーでレンコンの薄切りを切ります。これを水を入れたボウルに入れます。水が透き通るようになるまで何度も水を変えながらよく洗います。赤唐辛子は種が辛いのでその部分は抜いてもいいです。油を敷いたフライパンにニンニクと鷹の爪を入れて、ニンニクのいい香りがしてきたらレンコンを入れます。レンコンは薄く切ってあるのですぐにできます。これは2分ぐらいです。作りすぎると美味しくなくなるので気をつけましょう。この料理の決め手は黒酢です。これで混ぜたら出来上がりです。中国のお正月のメインディッシュは餃子です。こちらがベジタリアンのお肉なし、こちらが豚肉、ポークが入ってます。お鍋にお湯を沸かします。お湯が沸いたら餃子を入れます。こちらがベジタリアン。餃子をお湯の中に入れたらかき混ぜて中でくっつかないようにします。餃子の茹で加減はこのようになったら水を加えて、そしたらまた煮立ってくるんですけど、それを3回繰り返したぐらいがちょうどいいです。水餃子のスープはお醤油とごま油と白胡椒、それだけです。今お醤油と白胡椒が入ってるんですけど、ここにごま油を少し垂らします。ここに今茹でた餃子を汁ごと入れます。ここにネギを散らして出来上がりです。